正体不明の。どうかありがとう。敵をこれ以上進ませるな。こちらエリア B1 突破されました。ミーターが飛んできている。一体どこの国の奴らなんだ。敵の情報解析中ですが、現在該当はありません。なんだこいつは。命令至急援護願います。ダメだ、数が多すぎる。こいつら一体何者なんだ。でかい奴がいるぞ。こんなの聞いてねえぜ。交代して体勢を立て直せ。道が開いたぞ。前進だ。前方に敵編隊出現。上だ、上から来るぞ。交代して体勢を立て直せ。敵の突撃艦が D ラインを突破しました。基地まであと56マイル。敵艦を基地に近づけるな。絶対にここで食い止めるんだ。敵部隊突撃艦を失い後退していきます。よし、一時撤退だ。前期基地へ戻るぞ。我がガニメデキ、そこで我々はあっそアまたサルトスーツ隊は作業員をガードしながらシャトルの降下地点に向かえ。こちらバーサット、これより上空援護を行う。艦隊から突撃艦の支援機が来ます。突撃艦の援護は AS2 を中心に展開してください。了解した。任せておけ。そう、こいつのどこが偵察機なんだよ。どうしました？敵にやたら動きのいい奴がいるぞ。少佐大丈夫ですか？突破された。こっちでフォローする。輸送隊を一旦交代させてくれ。了解。前方に敵編隊出現。なんだ。
引いてるぜ。ダメだ。機動兵器を破壊した。お疲れ様です。間もなく発進しますので本体と合流してください。なんとか生き延びた。早くしろ。置いていくぞ。今グッドラック。突入時間までシャトルを守れるか。大気圏突入までに時間を送ります。タイムアウトすると収容できません。注意してください。最下層は危険です。上昇してください。
超えています。できるだけバーシスに接近してください。いやまだだ。こいつらを落とす。タイムアウトすると収容できません。帰還してください。どうした A3。 バーギアに派手な一発を食らっちまった。くそ、バーギアの出力が上がらない。今行く。おとなしく待ってろゾウザリ。無理です少佐、もう間に合いません。ハッチを落ち込んでよ。助けてくれ。スーツが燃えちまう。よし、2人を回収する。急げ。心の友よ、この借りはいつか必ず返すぜ。降下ポイントに到着しました。アサルト。地上俺しエース2。アサルトスーツ隊は前期降下開始。着地後速やかに敵の基地へ向かえ。前方に機動兵器出現。対空砲も起動したぞ。何、こっちのルートおとりなのか。艦長、敵の砲撃です。囲まれています。エース隊は何をしている。すぐに呼び戻せ。ダメです。少佐たちは機動兵器と交戦中です。艦長、アサルトスーツの格納庫が被弾しました。くそ。エース隊はまだなのか。機動兵器の破壊を優先したようです。バーシスよりエース各機へ対空砲の全滅を確認しました。作戦をフェーズ3に移行します。こちら特殊任務班 XO。 でっかい爆弾持ってきたぜ。入り口を爆破する。離れていろ。
機突入せよ。敵がどこにもいない。妙だな。本当にここが戦略拠点なのか。防衛システムばかりじゃねえか。そうですね。周囲に動く熱源は確認できません。とにかくもう少し探索してみよう。誰か落としてくれ。誰だ。第3次特殊任務班の常時注意だ。敵が動力をオーバードライブさせて周囲一帯を焼き払うつもりだ。増援を頼む。どうした。応答しろ。常時注意。こちら ASB だ。動力のはどこだ。あなたの真下にあります。危険です。撤退してください。もう誰も死ぬところを見たくないんでな。あれだ。最下層は底なしです。気をつけてください。そろそろ時間ね。パトルなんちょいうまく。しっかレーダーにこっちドックエリアは3枚の隔壁で区切られていますが、ここを突破されるとロイヤク建造エリアに侵入されてしまいます。敵をドックに近づけないようシャッターを防衛してください。
第1回は第1波進行せよ。私今大佐資料。これより機動戦艦ロイなんとやつロイヤアサルト必ず時間バリアー艦を撃破しました。よし前期3回侵入口を見つけ次第突入しろ。侵入口は見つかったか？まだです。しかし山頂に敵格納庫のハッチがあるようです。レーダーで確認できます。了解。まだ遠いな。そこのいいかこの作戦絶対成功させろよ。前期突っ込め。邪魔をするな。
よく来たな。苦労に。そうだ、10式発は。貴様らごときに負けてたまるか。F2 よりエースリーダーへ。敵は占領した頃にしあまり無茶。目標はこちら AF2 コロニーに取り付いた。ち先を越されちまったな。コロニーのハッチを破壊した。突入するぞ。重力に気をつけろ。敵の通信何いえエネアサル
戦闘艦はこの奥か。そうです、急いで。エネルギーユニットを発見した。了解、直ちに破壊してください。急いで。戦闘艦が強引に発進します。くそ、前期追撃しろ。敵の戦艦だ。逃すな、撃破しろ。戦闘艦のブースト機能が停止した。こいつはもうただのガラクタだ。作戦成功です。前期起動してください。これより我が艦隊は敵機関艦隊を攻撃する。この作戦が成功すれば必ずや戦争は終結するだろう。諸君のアサルト。必ずリーロイヤックより AS 各機へ。エリア A1 に敵の大型艦が複数接近中。艦載機を多数確認。至急迎撃願います。聞いた通りだ。エーサー前期全ての大型艦に攻撃を集中しろ。これ以上敵艦を近づけるな。ロイヤックより緊急連絡。前方エリアに敵の増援を確認。
大型の機動兵器も出ています。エース2、迎撃に向かってください。ダメだ、こっちはさっきの大型艦と交戦中だ。機動兵器は俺がやる。お前は戦闘艦をこれ以上進ませるな。了解。A2 よりロイヤックへ。敵の大型艦を破壊した。こちらでも確認しました。後続の戦闘艦は動きが早いわ。注意して。A2 よりロイヤック、敵の大型艦を破壊した。了解。エース2は直ちに少佐の援護に回ってください。あなたを誰だ。待て。大将、また会えた。ランス大佐、下がって。なんだ。期待してよ。待て。敵機関の周囲に強力なジャミングフィールドを感知。レーザー攻撃を全く寄せつけません。これより本艦は敵中枢機関に突撃する。敵艦内への侵入口を開けるにはこれしか方法はない。目標、敵機関、総員衝撃に備えよ。
こから先とコロニーレーザやったぜ。おかげで地球が奴らに軍の上層部はこの事実をもみ消して、この奥にコロニーレーザーの地球のお偉方なんぞにはさすがとは。ゾウザリゾウザ人類なぜこちら AS2 ロイヤク応答してくれ。こちらロイヤク、電波状態が悪い。聞こえています。他のみんなは現在少女の救助中です。艦長が重傷です。今ジャック副長が艦の指揮を執っています。君は大丈夫なのか。こちらはなんとかしのいでいます。いけない、必ず生きて帰ってきてください。ロイヤク応答してくれ。ロイヤク。リーナ熱源反応後方からか。まだ艦内を民間人を守る気はない。まして貴様に手を貸すつもりもない。だが我々は必ず地球に帰る。美しい地球は我々の手で取り戻す。ここで地球を失うわけにはいかんのだ。そのために貴様を利用するだけだ。なんだと。あとは俺が貴様機器センサーから貴様